札幌六大学野球春季リーグ第二節最終日札幌第一から五星佐道と二22日、のっぽろ公式、星佐道と大が5対1で札幌大を下し、一敗を守ってはる連覇、2期ぶり19度目のリーグ制覇を決めた。8回1死1三塁から代打、石田俊平、4年イコール横浜総学館のスクイズで勝ち越し、右腕、インナミーブキ。 四年イコール北海道栄えが最小失点で最後まで投げ切った。三十回三分の一連続無失点で五勝を挙げたエース左腕、佐藤総、四年イコール札幌山の手を中心に、二年連続の全日本大学選手権、六月10日、東京、神宮保かで昨年初戦負けの悔しさを晴らす。終盤で底力を発揮した。七回に追いついた聖佐道都大は、 8回1し13塁とチャンスを広げ、代打、石田が遠前に鮮やかなスクイズを決めて勝ち越し。完全に流れをつかみ、伊藤義弘、4年イコール横浜正代、の内野教習安打などで札幌大を突き放した。小技で大仕事を果たした石田は、今年に入って送りバントすらなかったのに、ここでサインが来るかと。練習でやってきたことは出せました。 投げてはインナミが最小失点で完投、昨年のドラフト3位で広島に入団した滝高月から試合前にラインで、お前ならできると激励をもらっていた右腕は、先輩にいい報告ができると喜んだ。昨年の全日本大学選手権は初戦で大正代にコールドの乾杯。二宮至タ監督、70、は、佐藤を中心に失点を抑え、食らいついていきたい。 足が使える選手がいるので機動力も使いたい、と雪辱への意欲を口にした。目標は聖地、神宮が舞台となる2勝以上だ。石井むつ個人表彰、最高主君選手佐藤壮、4年イコール聖佐道都大、最優秀投手佐藤壮、優秀選手久保田蓮太郎、4年イコール北海学園大、優秀投手山優斗、4年イコール東海大札幌、 首位打者福島一佐、4年イコール聖佐道都大、新人賞及川雄介、1年イコール札幌大谷大、特別賞佐藤総、磯崎大地、4年イコール東海大札幌、ベストナイン、当主佐藤総、保守久保田蓮太郎、一類首石井良介、3年イコール札幌大、二類首大見新愛、4年イコール札幌大谷大、三類首福島一佐、 有劇種常谷ろき、三年イコール北海学園大、外野主佐野正紀郎、四年イコール札幌大、磯崎大地、桑田昌加能、三年イコール札幌大、指名打者小貝龍太、三年イコール札幌大。